こんにちは、大輔です。待ち望んでおりましたよ。フィリピン全土のロックダウン解除。ドゥテルテ大統領よくぞ決断してくれました。6月1日から解禁なんですよね。万歳！いよいよね、回復に向かうと思われるマニラ周辺と思いたいところなんですが、今日はね、そんな開放的なニュースとは裏腹に気になっている数字があるので、皆さんにお伝えしたいと思います。ロックダウン緩和の裏側に忍び寄る感染者増の足音ということなんですけど、本当はね、このニュースを取り上げるのはとても辛い思いなんですね。で、なんでかっていうと、個人的になんですけど、フィリピンルソン島の田舎町にですね、私の大切なパートナーがいるからなんですね。なんですけど、まあね、現実を見て進むしかありませんからね。今日はこちらの順序で、フィリピンのコロナ最新状況と渡航解禁の時期についての予測を立てていきたいと思います。で、まずはフィリピンのコロナ感染状況からお伝えしましょう。皆さんにね、見ていただく数字っていうのが6月1日時点の数字となります。累積の感染者数としては、東南アジアの中ではですね、シンガポール、ブルネイ、マレーシアの次にですね、フィリピンが位置しているというような形になってます。で、この数字っていうのが日本よりも少し多いかといったところなんですけど、ここ最近のですね、感染者数の増え方を見ると、少し恐ろしいと感じるものがあるかと思います。それがこちらです。5月の最終週から傾きが変わってるってちょっとね、お分かりいただけますでしょうかね。では今度は新規感染者数のグラフを見てみましょう。少し前までは1日250人前後だったところが5月末では倍以上、日によっては1000名を超える増加が見られる状況なわけなんですよ。これはまずいですよね。で、ロックダウン解除に踏み切ったのがこの傾きの頂である6月1日というから、驚きというかね、ちょっと複雑な心境なわけなんですね。じゃあね、もう一つ悪いニュースがありますので、こちらもご紹介をします。それはですね、5月27日に行われたある検査の話なんですが、マンダルヨンシティといって、マニラ首都圏内のマカティシティの南隣にある地域なんですが、そこで働いているですね、トライシクルドライバー、要は三輪タクシーなんですが、こちらのドライバーさんですね、4300名を対象に抗体検査をされたということです。で、結果、277名に抗体反応が出たということで、この数字を信じるとするとですね、15人に1人の割合で過去にコロナ感染をしていたことがあるということなんですね。で、しかもそれがトライシクルドライバーっていうことになるので、感染者数は不明ってことになるでしょうね。で、これが本当だとしたら、メトロマニラのね、街中に出歩いてる人っていうのは高い確率で感染実績があるというふうに見ることができるかもしれません。そしてそれは今なお拡大しているというですね、ことです。で、懸念材料はね、もう一つあるんですよ。これはですね、医療関係者の死亡事例が多いっていう点です。最新の数字は見つけられなかったんですが、5月初旬にですね、報じられてた数字としては、フィリピン国内の全体感染者数の約 20% ですね、20% 弱ですかね、医療従事者だったっていう報道を確認しています。なかなか痺れる数字ですよね。とはいえ、フィリピンって経済的にロックダウンをこれ以上継続するのはね、困難っていうね、そういう判断があったんじゃないかなと、個人的には推測をしています。っていうのも、フィリピンって今年の1月から3月の GDP っていうのが21年ぶりにね、マイナス成長だったんですよ。ずーっとね、成長し続けてきたフィリピンっていうのが、
コロナウイルスの影響と、あとですね、そのコロナの直前にですね、1月にタール火山の噴火があって、こういう不可抗力がね、こう続いてしまって、経済が停滞しているっていうようなことなんですね。だからね、昨年末の時点ではもう誰も予想できなかった災難っていうのが、もう2020年に起きたと。それがね、フィリピンなんですよね。ということで、ロックダウン解除後のですね、6月1日の街の様子を、私もね、見たんですけど、いろんな YouTuber さんが動画を上げてくださってたんでね、そちら見たんですけど、マカティ周辺もね、早くも渋滞してましたね。で、あとジプニーだったりトライシクルも条件付きではあるんですが、一応、営業再開ができるっていう、そういうルールになっているようなんですよね。こういったところを踏まえまして、渡航解禁の、ね、予測をしていきたいんですけど、まずね、悲観的未来ですよね。ということで、この数字をやっぱ見てしまうとですね、年内は観光客の入国制限の解除っていうのは難しいんじゃないかというのが、私の悲観的未来予測ということになります。これはもう理由は簡単で、先ほど述べたデータを見ていただければね、わかるんですが、今後も新規感染者っていうのは増えていくということがね、想定されますんで、こちらが落ち着くまでは、解除っていうのはないんじゃないかという、そういった一つの予測なわけです。ただしですね、これまで実施してきた大規模なロックダウンっていうのを何度も繰り返していくっていうことが、それほどのね、経済的体力だったりだとか、あと国民の理解得続けるっていうのが難しい局面にあるっていうのも、これまたね、フィリピンの実態だと思うわけなんですよね。なので、私が考えるですね、もう一つのシナリオ、もうこれもね、結構ありえそうだなと思うシナリオを楽観的未来ということでお話ししようと思います。これはね、2ヶ月後に当たっているかどうかっていうのを、これご覧いただいている皆さんでね、できればちょっとレビューをしてみたいんですよね。では楽観的未来ということで、いきますが、今回のね GCQ と言われる、ロックダウンが一応緩和された状態なんですけど、この後にね、ニューノーマルな期間が始まっていきますと。それに合わせて7月または8月にですね、入国制限が緩和されます。なんで緩和されるかっていうと、フィリピンの観光産業はですね、国内経済の相当規模を賄ってるからなんですね。で、ただ、新規感染者数は落ち着くことはね、先ほどの数字を見るとやっぱなさそうなので、日本政府のね、水際対策が解除されることはないんじゃないかなと思ってます。日本人がフィリピンから日本に帰国した場合のことを考えると、14日間のね、自主隔離が必要になるんじゃないかというふうに予測をしています。なんで、まとめるとこういうことですね。7月、8月にニューノーマルが始まって、外国人観光客の入国がですね、フィリピンとしては強化されると。ただし、日本に帰国した後に14日間の自主隔離が必要ということなわけなんですが、結論。週末海外渡航としてフィリピンに訪れるのは困難。っていう結論なんですね。なんでその対策としてですね、その週末の前後、だから金曜とか月曜に、休みを取ってですね、結構長めの連休にします。で、そしてですね、帰国後はフルリモートワークの、遂行をすることで、そうしたら俺でもできるかもしれない。ということで、本日の動画はポジティブシンキングということで、終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。